切ろっかな。前髪もう当分切ってないんですよ、ほんまに。今はこれぐらい。今はこれぐらい。センチぐらい切りたいな。そう、伸びましたね。切ろうかしら。いつもさ、前髪自分で切るけさ、なんかガタガタになって結局毎日切ることになる。なんか日によって分け目とか変わって長さも変わるけ。わかりみ。わかってくれた。ちょっと切ろうと思います。このここにあったちっちゃいマスク、ちっちゃいマスクをこうやって切ろうと思います。聞いてください。なんかマスク買おうと思って、なんかさ、ダイソーでマスク買うときに、めっちゃ久々にマスク買ったんですよ。なんかさ、ずっとなんだかんだ家にマスクあったけさ、買ってなかったんやけど、久々にマスク買って、でいつも私がお気に入りで買っとったのが、なんか女性子供で一緒になっとったんよ。女性子供用サイズみたいななっとって、じゃあそれを買いよったんやけど、これ買いに行ったスーパーはなんか男性用、女性用、子供用の3種類あってまあ子供用で、前も女性子供用だったし、まあ子供用で大丈夫じゃろうと思っとったら、もうめっちゃちっちゃめっちゃちっちゃかった。もうこんなんつけれんわと思って。これを、でも、買ったけ、そう。どう使えばいいのと思ってて。あ、そう、マスクは買い替えたんですけど、このちっちゃいマスクを、なんか、捨てるのはなんかもったいないなと思って。置いてあったやつをやつで切りたいと思います。いつも私はこの分け目なので、この辺は、この辺は切らず、こここれを切ろうと思います。ナンセンス。本当にアイドル？1.5 センチぐらい切れました。
でもこれだけでもここだけ切るだけでもね相当あれな気がする。次はここでもちょっと成長した。前までは全部を持ってピッて切っとったけ、ちょっとは成長した。ちょっとだけ小刻みに切っていこう。1センチぐらい切りました。順調なのでは。え、そう、この家さ、家っていうかこのマンション、マンスリーさ、なんかあっちに鏡あるけどこっちになくて、で私鏡持ってきてなかったんですよ。めっちゃちっちゃいさ鏡しか持っとらんけ、今この画面を鏡にして切ってる。信じられないね。でもこれで一旦いいとして、後で大きい鏡のところで微調整をしようと思います。聞いてください、私今すっぴんなんですよ。でもすっぴんに見えないじゃないですか見えないじゃないですかというか、目力があるじゃないですか。目力があるじゃないですかなんと末裔婚したんですよ、人生初めて。人生初めて末裔婚したんです。人生初の末裔婚でも私の想像しとったなんか5倍ぐらいちょっとギャンギャンみたいな、もうギャンギャンってなっちゃって、そうギャンギャンになっちゃったから、ちょっとやりのやつすでに撮りたいぐらいすでにちょっとね、ちょっとなんか想像と違うかもっていう感じではあるんですけど、いや、何、めちゃくちゃ綺麗にやっていただいてめっちゃいい感じなんじゃけど、私の目にはギャンギャンすぎたというか、そう、質素な目なのでそう、女子全然見慣れんくて、わっ、チョコミントだ西尾さん、チョコミントタワーありがとうございます。ありがとう、ミント、ありがとうございますちょっと投げてみましたありがとうございます。ちょっと投げてみてくださって感謝。これはなんか1ヶ月ぐらい持つらしくて、でその間にちょっとずつなんか取れていくっぽいんやけど、じゃけその間に見慣れるかなと思いつつマスカラいらなくなる？いらないですね、これだと思う。あと見慣れないポイントその2 私普段茶色いマスカラを使うんよ。茶色いマスカラ使うんじゃけど、
これが黒い松江くんなんていうの、黒い色やけ多分それで見慣れるのもあると思う。めっちゃそう、本当にギュインギュイン。口も切ろう。そう、上だけ。それでメイクしたらどうなるのか。あ、なんかね、メイクしたら多分メイクした方が違和感なくなると思う。そう、ここをいつもこう巻くので、あ、ここ怖いな。こう1センチぐらい、目指せ1センチ。おん、1センチで、今はだんだんだなだんだんですが、巻いたら多分いい感じ。ちょっと巻いてみようかな。ちょうどここにあるので、多分巻いたらね気にならんと思うよね。グーグー。最近困ってること、最近困ってることあります柔軟剤って使い切りで売ってないですか？なんか洗剤はあるんやけど、柔軟剤のさ使い切りをが欲しいけどなくて、でも大きいの買うともうただでさえもうパンパンな荷物がもう絶対持って帰れないから、荷物をね増やしたくないんよ。使い切りって言わん？そう、1回分か2回分ぐらいの、そう、大きさのが欲しいんやけど、そう、柔軟剤でね、ない。使い切りって言わん？ほんまに。でも結構多くの人が何それって感じだった。これ広島だけなんかな？言うって広島の人が言ってる。どれも使い切りのイメージがある確かに確かに大きくても使い切るもんね。全部使い切りタイプか。あ、ほら、巻いたらいい感じなのでは？巻いたらガタガタも。感じないのでは？そう、小分けの柔軟剤って売ってないんかな？なんか
前髪あんま大差ない、ね、でもちょっと短くなった感じするね。なんか切りすぎたかも。もうちょっと巻きを押さえてみようと思う。ちょっと失敗ちょっと失敗したよ。まだ巻いた方がよかったね。なんかさ浮いてきた。えちょっと失敗した。ちょっと切りすぎた。あれでもいっぱい伸びたなって思ったんやけど。いやでもそんなことないよね。あいいじゃんいいじゃん。あいいじゃん、いいよねみんなみんないいですよね。なんか普通に前髪が不調な気がする。まあ前髪はねすぐ伸びるので。いいでしょう。ギリアートだけど大丈夫。アートじゃん、アートじゃん。でもあのこうやったらいい感じあでもさっきからでもばっかり。でもこの前髪をこのね根元があれなんだ、こうやって押さえたら、あほらこうやったら長い。どう？ちょっと失敗そう黒いミッフィーちゃんプレゼントでもらった。すごいチョコミントだけまあまあ順位いい。ずっと前髪が気になるよいやでもそんなことないよね、言い聞かせる。これ食べたことありますか？なんか最近これじゃないけど梅味の飴を買って、なんか甘酸っぱいみたいに書いてある着物のお姉さんみたいな、着物のお姉さんの絵が描いてある飴を買って、でめっちゃ美味しいと思って。あそう、小梅ちゃん、小梅ちゃんや多分、小梅ちゃんを食べてうまーってなって。そうでもねそれから出会いたいと思ってコンビニ寄ってもなくって、でさ似とるなと思ってね、まあ似てないかなんか男性って、小梅ちゃんはさすごい女性って感じやけど、そうめっちゃ男飴を買ったんですよ。買ってみたんですよ。しかも目がもう、そしたらこれがもう酸っぱすぎてもうこれすごい酸っぱいんですよ。私は小梅ちゃんの甘酸っぱさを求めとったのにもう酸っぱい酸っぱくてもうこれすっごい酸っぱいの、目がだから。そりゃそうだよね、ただでさえさ男梅って結構酸っぱいのにさ、さらにさらにさ酸っぱいさ目がやけさ、そりゃさ小梅ちゃんの味を求めちゃダメよね。でもこれすごい酸っぱくてね、ちょっとまだ一つしか食べれてないの。ぜひこれは梅が好きな人がいたら贈呈したい。
これ2025年4月まであるので梅好きな人は私に言ってください。いやでも、いや、うん、これは酸っぱいです。でも酸っぱい梅が好きな人にはおすすめ。え、コウメちゃん買って交換してほしい。コウメちゃんぜひ梅交換、梅交換したいぐらいですね。そう、これは酸っぱい。あとこれさっき買った、これ私が大好きなやつ、ファミマのドライみかん。これは私ストーリーにラーメン食べたって書いたんですけど、そういうこってりしたものを食べた日はなんかもうラーメン食べたからあと他のも気にせず食べていいっていう感覚になるんですよ。でラーメンとか油そばとか汁なし担々麺とか食べたら絶対にアイスを食べるのね私。うわっ、わっ、タワーだ。ナーラブさん、タワーありがとうございます。いちごすごい、いちご色、いちごアイスタワー、ナーラブさん、いちご、あ、いちご味の、いちごじゃない、いちご色のこれは歯ブラシ、ナーラブさん、いちごタワーありがとう。結構いちご色ありますよ。え、いちご色本当にいっぱいある。いちご色、これ買ったドライヤードライヤーがなかったっけ、マンスリー、いちご色、この机に結構化粧水とかなんかお化粧道具とか置いてるんですよ。あ、チョコミントもあった。西尾さん、さっきチョコミントタワーありがとうございました。ナーラムさん、あとまだ いちご色ありますよ。これ桃色桃味だけど、まあ、いちご色で、まだまだありますよ。これもね、いちご色、あとこのオイルのね蓋もいちご色。ナーラブさん、いちごタワーありがとうございます。で、何の話しようったっけ。なんだっけな、あ、そう、ラーメンとか食べた日は他のものも気にせず食べるんですね。そういう日に必ず食べるのがこれ。なんかこれは別にさ、健康的なお菓子な感じするじゃん。なんか飴、なんていうグミとかと比べたらなんかみかんやし、じゃけいつでも食べていいじゃろうって感覚ではあるんですけど、普通に。でもラーメンとか食べて結構こってりしたの食べて、その後もお菓子とかアイスとか食べて、めっちゃこってりしたの食べたけもうこってりはいらんけど、なんか口寂しい時に食べたくなるのがこのドライフルーツで、こうドライみかん、そう、じゃけ今日も買ったけど、そう、今日食べんかったね。そう、でもこれ大好き。これとみかん以外何が好き？え、ね、ドライフルーツめっちゃ好きなんですよ、こう見えて。コストコの大きいイチジクのパックみたいなのがあって、もうすごい丸ごとイチジク丸ごとがドライフルーツになっとって、中の粒々とかめっちゃ入っとって、
それはなんかお母さんが好きで家にあって食べたのがきっかけなんやけど、それめっちゃ美味しい。イチジクのドライフルーツめっちゃ美味しい。あとブルーベリーのドライフルーツも、あのちっちゃい頃、ちっちゃい頃というか中学生とか高校生の時になんかさ、実家で夜中にお菓子食べるのってなんか悪い、なんか悪いことしてるなって気分になるんですよ。そう、罪悪感が、何かに対しての謎の罪悪感があるんやけど、で、でも私そのちっちゃいブルーベリーのあのドライフルーツが大好きだったけ、あのタッパーに隠れてドライ、そのブルーベリーのドライフルーツババババババってめっちゃ入れてで自分の部屋持ってって食べてた。私そういう夜中に隠れて食べるシリーズいっぱいあります。なんか今私の部屋にある、ん、今私の部屋になってるところが、あの元々お母さんの部屋、今もお母さんは私の部屋って言ったんやけど、そう、部屋を交換したんですよ。で昔はお母さんがお母さんの部屋で寝とって、でお母さんの部屋が一番キッチンに近いんですよ、1階で。そうじゃけさ、キッチンにお菓子がいっぱいあるんやけど、キッチンでガサゴサしよったらお母さんが寝とっても音でわかるんよ。そうだけど食べたいっけ、私フルグラがねもう大大大好きな時期があって、でもフルグラってちょっと動かすだけで中のガリガリみたいな、カリカリみたいな音がするから、そう、もうなるべくなるべくもうそーっと動かして、でそのフルグラを持ったまま、あの2個先の部屋に行って、でその部屋でさーっとフルグラを入れてでフルグラの袋を角度を崩さないようにこうやって持って、そう戻すっていうのを、そうずっとやってましたね。お母さんは全然気づいとるじゃろうし、別に怒られんけど怒られんけど、なんとなくなんかこそっと食べてたね。今はもう堂々と食べるよ。そう、昔は隠れて食べてた。だからそのフルグラで使ったお皿とかは洗って洗って戻して洗って戻してましたよ。そう隠蔽証拠隠蔽してました。あとなんかそういうエピソードあんまり喋ったことないけどいっぱいありますいっぱいある。例えばあのプルーン、わかりますか。なんかさ、これもお母さんが好きでコストコでよく買ってあるんやけど、プルーンっていうあのなんかそのまんまのプルーンじゃなくって、あのねっとりさせとるプルーンが好きで、でもめっちゃ食べ過ぎとったけ、一時期私がハマりすぎて1日 2,3 個って言われとったよ確か。
1日 2,3 個までねって言われとったけど、私はもう 2,3 個なんてもう朝の部で食べ尽くしてしまうのででもちゃんと朝昼晩食べたいから、朝昼晩おやつおやつぐらいで食べたいけ、 2,3 個じゃ足りんのよ。やけお風呂にさ入るときに、だいたいあのお仕事ないときはご飯食べ終わってちょっとゴロッとしてからお風呂入るんやけど、あのご飯のお皿をキッチンにそう持ってって、でそのその流れでサクッと冷蔵庫開けてプルーン取って、プルーンを口の中にこんぐらい大きいんですよ、結構大きいけど3個か4個ぐらいもう詰め込んでもうこんな感じでお風呂に入ってました。でちょっとずつ食べる。そう、リスの手口。それ子供の時じゃなくて最近の話。これはもう STU 入ってからですよ普通に。全然 STU 入ってから、でもまあここ数年ではないです。ここ数年はもう隠す必要ないというか、もう堂々といっぱい食べてるから、そう全然あれですけど、そう、そんなこともありました。でもこんなにいっぱい食べてる感じやけど、ちゃんとねダイエットしてる時期もあったんですよ人生で。もう多分私極端で、私中学校の時とかこんぐらいのお弁当箱にサラダ詰めてドレッシング持って行ってたんですよ。あとこんにゃくゼリー、もう今考えたらもう信じらんない。今やったらもう信じらんないって感じだけど、私さ今はさなんかセブンとかのさうどん、あれ大好きなんですけど、セブンのうどん食べても全然なんか足りないなって感じなんですけど、もう中学生の時はこんぐらいのお弁当にもうサラダの時もあれば普通にご飯とおかずちょっとの時、なんかこんぐらいの、本当にこんぐらいのお弁当だったの、もう信じらんないって感じ。信じらんな。3食は食べてました。やばい、コンタクト取りたい。コンタクト取りたい。でも近づきたくない。コンタクト取ったら近づかんといけんけん。今日は離れたい。と俯瞰の気分。あ、そう、これワンピースです。あのいつもパジャマ持ってこんけど、あのマンスリーホテルのさいつも着るけど、マンスリーやけパジャマないかなと思ってパジャマ持ってきた。まつげバチバチだから近くでいいじゃん。え、そう、まつげがバチバチやけ近くが嫌なんよ、なんか。
逆にそう、なんかメイクしとらんのに目だけバチバチなのがなんかすごい違和感で、まだ慣れとらんけ、なんか離れたい気分。なのですわ。そうですか。そうなのです。東京雨大丈夫？あ、皆さん、ついに傘を買いました。ついに傘を買いました。なんか傘、いや日傘兼用じゃない、日傘を忘れとった日に限って、あの雨予報って知らんくて、雨が降ってきてやばいと思って急いで買ったのね。でもそう、コンビニとかの方が安かっただろうなと思ったけど、近くのお店がなんか若干お高い、お高くもないんかな、分からん、ビニール傘の相場が分からんけど900円ぐらいして、そうで、なんか持つところとかもなんかちゃんとしとるし、なんかね、大きいんですよ傘が。でもビニール傘、この傘はそう持って帰りたいって思う。けどもうさ、もう信じられんぐらいさ大荷物やけさ、なんか見た目はコンパクトなんやけど、もう爪に詰めまくってさ、もう重さがもうわーって感じやけ、傘まで持てるか、わ、宅配したらいいじゃん。いや、そうなんですけどそうなんですけど、なんかやり方もよくわからんし、でも持ってったらすぐしてくれるんやろうけど、でも本当に宅配したい、宅配しよっかな、ちょっと人生初宅配キャリーは宅配で送りたいな。私多分宅配とかそういうものに疎いというか、なんか手を出していなくてアマゾンとかそう通販も、あの家だったらできるけど、なんかこういう出先で使ったことなくて、でもまあできるよね。え、キャリーは本当に宅配チャレンジしようかな。そしたら結構帰宅の帰りのレベルがぐっと下がります。
こうご期待。最後は大阪になるんかな。え、待って、そうじゃん、大阪行かんと、行かんとというか大阪行くんだった大阪行くんだった。うん、どうしよう。多分私的には全然普通に自力で持っていくと思うそう、大阪からの TIFF ですね。確かにこれはしょうがない、動線の悪さ。舞台楽しみにしてますよ、ありがとう。明日の稽古で初めてというか、撮影の時は衣装着たけど、衣装合わせがあります明日。ワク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 、衣装合わせ。そう、多分髪とかはつけんし、多分角も多分早さん明日は早さんと思う。そう、服だけ。そう、角合わせ。そう、角合わせは多分せん、角はそう合ってくれるその距離で見えるんだ。そう、確かにね、こんな遠い、なんかポツンといる画角、なんかめっちゃ珍しい気がする。でもそこまで遠くないです。これとこんぐらいの距離遠いか。遠いね。遠かった。1メートルくらい、うん、1メートルくらいかな。私の腕が何センチかによります。1メートルって60センチやろ。私の腕は体幹、うん、指で、あ、100センチかぼやけてました。指手で20センチぐらいだと思うのでやだ、これ本当に広めてほしくない。終わり。はい、そうなんですよ。今日紙が必要ということでノートを買いました、コンビニで。真っ白なノート、これに広島のお話し会の時の当たりとか外れとかのなんかこういう感じでお願いしますみたいなやつを書かんといけんくて、書かんとて提出せんといけんくて。そう、ノート買いました。
でもさ、もうノートなんてさ使わんのよほんまに。でも紙がないなさすぎてさ買ったんやけどさ、じゃあこのノートを活用したいからなんか書こうと思います。じゃあみんなこれ何か当ててください。ですの。よし、できました。これなんだ。簡単だった？そう、正解は男飴。モサ？モシャ？しました。ここにあった。ここそう、この机にさっきの男飴。でも絵うまいけさクイズにならなさそうですえ、人物の絵にしよう。人物の絵にしようと思います。決めました。特徴がある方を描こうと思います。特徴があるというか描きやすそうな、描きやすいというかなんていうの、特徴がある。ちょっとさ、もうずっと絵描いとらんけさ、下手になったかも。ちょっと待って、あ、でもこれ消えるやつやけ、ちょっと一回口が変なくなった。でもそれ以外は、どうやって伝えたらいいんだろう、あの感じを。なんかたらこ唇なわけではないんだけど、すごいプルッとした感じなんだけど、それを伝えたくいいけどたらこ唇になってしまう。あ、いい感じ。多分このクイズに正解する人はいません。それって絵が下手ってことだよね。このクイズに正解する人はいません。ダダン、誰でしょう。待って、もうちょっと待ってください。もうちょっと待ってくださいもうちょっと待ってください。うわっ、あー、まあいっか。いやー、あー、はい。
どうですか？誰でしょう？ピント、どうやったらピント？違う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 、これは角じゃないです。ヒントはこの角みたいなやつと、あとね、なんか塗った後に思った、クルメ率高かったなって。これあの結構最大のヒントは誰にも当てられないっていうのが、とこから汲み取ってほしい。あと猫、あ猫言っちゃった。そう、この角は猫です。誰にも当てられないがヒントだったらさ、誰も分からんよね。いとこ、プライベートだと。え、違う、でも言ったら納得してくれると思う。あのね、誰にも当てられないの意図はあのメンバーじゃない、 STU じゃない。なんかみんなさ、 STU メンバー書くかなって多分思っとったよね。 STU じゃない。これ結構私的にはヒントで、このなんか女子力がある感じ。で、あとこの前髪、私は最近その方の前髪を見て、あーこの前髪めっちゃいいってね、な思った。え、これ当てれるよ、全員全員知ってる人すごい、さっきまでさ全員当てれないって言っとったのにさでも全員当てれる。このヒントを元に考えてみてください。もうさ、絵を当てるゲームじゃない、これなんか連想ゲームあのみんなが当てられない人、猫耳、女子力が高い感じ、この前髪の感じ、え、これはそろそろ、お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 、一人正解しました。多分その意図で言っとったら正解。正解はあの小島春菜さんですごめんなさい、こそう、にゃんにゃんって書いていらっしゃる方がいらっしゃって、そう、小島春菜さんでした、正解は。そう思って見てみてください。でもさ、そう思って見てみて、なんか考えてみて、なんか猫耳みんなが知ってる人、女子力高い、この前髪のふわふわ感っていうので、あとこのなんか可愛い感じ、小島春菜さんでした。私最近っていうか、よく小島春菜さんのインスタ見てて、前髪がすごいふわふわって感じなんですよ、すごい無造作な感じ。それを
表現しました。このクイズは不評だったのでこれにて終了します。短い時間でしたがありがとうございました。人物は難しい。確かに人物この人ってやると難しいけど、でも動物とかだったら上手に描けます。結局たくさん余る。確かにめちゃくちゃ余りに余るこのノート。このノートはじゃあ、はい、クイズ、じゃじゃん。このノートは全部で何ページあるでしょう。なんじゃこのそのクイズって感じですか。おおおおおお、え、もう正解言いたい。誰も、あー当たった。意外と誰も当たらんと思って正解言いたくなった。当たっとった今一人。正解は100、150。意外と少ない、思っとったより。私こうやってパッと見たら200ぐらいあるかなって思うけど、150でした。はあ、髪が厚いのかな。いや、いや、いや、薄いよ。なのにこれだけで150なんだね。なんか嘘つかれてる気分。いい嘘。なんか150って書いてるけど、あのおまけで200枚ぐらい入れときましたよって言われてもう信じるぐらい分厚い。でも多分本当のこと言ってる。これ150です。わ、ペラペラ漫画、ペラペラ漫画っていうっけ。あ、パラパラか。え、パラパラ漫画か。もうダメじゃん今日。そう、パラパラ漫画ね。パラパラ漫画異様にうまい子いませんでした、学校に。たまに作っとったよパラパラ漫画私も。でもド下手、ド下手じゃし、あの長く続かんね。私はあれです、なんかルーとかの丸の中を塗りつぶしてました。あるある。ルーとかレーとか、でもその塗りつぶすときに、塗りつぶしとった人なら共感してくれるあるあるだと思うんやけど、え、そう、例えばその落書きの落、あの落ちるのさ、ちょっと活用しよう、いっぱいあるけど。あれダメじゃん、もう今さ頭がバカになってるけんさ、
漢字が出てこん。落ちる、あ、惜しい惜しかった。わかる、ここ、これが覆いかぶさってるね。書き直そう、小地春さんの隣に。例えばこのさ、落ちるのさ、もうすごい汚っ、適当、ごめんなさいね。ここはまあ塗りつぶすじゃないですか。で、まあここも塗りつぶすじゃないですか。で、ここね、ここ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 を塗りつぶすか悩むんですよ。わかります？共感してくれる？あ、ここ塗らないとこ？ここって塗らないとこだった。あ、すごい、ここ逆だ。この配信の画面だとさ、え、すごい感慨深い。ちょっとこれやってみたい。配信の画面だとさ、画面私から見てか分からんけどさ、反転しとる系さ、真逆に書けるんよ。え、ちょっとこれで石田千穂って書いてみた。え、難しい。でも結構いい感じじゃないですか。まあ単純なね感じなんで、ここまでは。ね、問題はここからです。ね、インク出とる。あ、待って、見ちゃった。待って。でも見てなかったっけ、今の。許して。わ、変なの。なんか目が乾いた。ただでさえコンタクト取りたいのに。おーおー、意外とほは、あ、ダメじゃん。あ、石田は完璧。え、そっちから見てもさ、わかる？何が違って何が正しいんか。え、わかる？わかるか。え、これ楽しいけん、もう一回やろう。なんて書いてほしいですか。徐々に難易度上げたいけん。あとさ、石田千穂はさ、めっちゃ書いとるけん、書き慣れとるけんさ、ちょっと書きやすかったんかも。あ、中村舞書いてみよう。いいね、いい難易度の上げ方です。これ後で舞ちゃんに LINE しよう。あ、これちょっと合ってるんじゃない？これ結構自信ある。じゃあ見てみたいと思います。じゃん、合ってる。すごい、すごい、すごい、すごい。え、欲しい？惜しい。
の一番最後のところが惜しかった。めっちゃ悔しいわ。でもこれまえちゃんに見せよう。うわ、めっちゃ悔しい、悔しい。じゃあ次次誰か、ちょ一旦簡単なの行きたいな。あ、愛の重さ、愛の重さ、難しいな。さっきの舞の感じはちょっと反転した気持ちになって考えながら書いたんですよでも次この愛の重さはもう何も頭を動かさず脳を動かさず書こうと思いますなんで脳を動かしながら書いた方がいいよね。でも一回脳を動かさず書いてみます。いや、脳を動かそうかな。どうしよう。やっぱ脳を動かさんと意味ないよね、これって。はい、脳を動かします。愛の。なあ、動かして書きました、ちゃんと。みんなが、動かせ、動かせって言うから。え、なに、もう、コメント欄でネタバレされる。じゃあ、見ます。じゃん。おお、え、わあ惜しい、惜しい、え、なんでな、愛のお餅愛のお餅、なんで逆になんで。だってさ、愛と思いとかさ、めっちゃ難しいのさ、頑張ってクリアしたのにさ、愛のお餅愛のお餅初めてわかったよ。悔しい、愛のお餅。何書こうかな。ちょっと難しいのがいいけど、優しいの、ちょっと難しくてちょっと優しい感じがいい。中村舞とか愛の重さとか超ベスト問題簡単なのもあるけど難しいのもある。あ、喫茶地本の書きたい。宣伝、宣伝。ちょっと漢字もやるけどさ、ちょっとそのコメント見ながら書こう。次、青で書こう。おお。いいし、もう感じはいける。き
あ、これめっちゃ簡単。簡単だ。で、ちは、こう？ち、ほ、うん。え、ぬ難しい。ぬどっちだろう。あ、こっち？ぬ。喫茶チホニヌ喫茶チホニヌ。でもこれはさ、ほぼ正解ってことじゃない？ 2 はさ、まあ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 って感じじゃん。これ味あるね。これちょっとファンクラブに載せよう。これ写真撮ってファンクラブに載せます。じゃあ、ファンクラブ、カタカナがむずいね、ちょっと。チョコミント書こうと思います。なんか今。チョコミント。8位。なんかちょっといい順位なんで、嬉しいんでチョコミント書きます。チョコミント好きだし。さっき学んだよ。ちは、で、よはきっとこう。ちょこ。みは、え、待って、多分合ってるこれ。結構自信ある。チョコミントみたいな。え、なんで？結構難関は突破したのにさ、いつも最後でつまずくね。中村舞も最後でつまずいたし。ほら、愛の重さも最後。油断するんでしょうね。今何時ですか？私の時計を教えてください。この家には時計がありません。お、ありがとうございます。私何時から出演したっけ？私は何時何分何秒から始めたんだ。な、ありがとうございます。10時21分か。ありがとうございます。いや、悔しい思いをしました。皆さん最後まで、油断は禁物ですね。でも石田千穂は結構ほとんどパッと見は合っとる感じで、中村舞とかさ、めっちゃ違和感あんまりなくない？まあ、愛の重さはまあ愛のお持ちになってしまいまして、で、喫茶千穂にぬ、え、なんだったっけ？あ、これや。チョコミント。お気に入りは、ドゥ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 、じゃん。愛のお餅。愛のお餅。なんか愛の重さってさ、ちょっと、なんか、可愛らしい感じの題名ではないじゃん。
でも差を地にするだけでめちゃくちゃ可愛い感じの曲になりましたね。なのでこれからもしなんか秋元康先生がなんか歌詞とかタイトルとかでちょっとこれダークというかなんか重くしすぎたかもと思った時は重さの差を地に変えたらいいですよって言いたいです。そう言いたいです。そう、重いとか重さとかっていう言葉はよく出てくると思うので歌詞とかにも。はいはい、うん、私は今日この後ついに眉毛を脱色しようと思います。実はこの旅眉毛の脱色は黒髪の時から定期的にしてたんですよ。普通になんか脱色したらちょっと茶色くなるんやけど、そう、ほんのちょっとね、ほんまにほんのちょっと茶色くなるんですよ。そしたらなんか元から眉マスカラしとるみたいな感じになっていい感じになるのね。じゃけこれ実は2ヶ月前ぐらいから遠征のたんびにこの遠征中に脱色するぞと思って持ち運んでたんですよ、脱色クリームみたいなのを。でもずっとずっとめんどくさくてやってなかったんじゃけど、でもそれには理由があって理由があってね、眉毛の脱色はお風呂に入る前にしたいんですよ。でも基本だいたいお仕事終わりとかさ、お風呂入る前ってお化粧しとるけさ、眉毛もお化粧しとるけさ、一回取って脱色するのめんどくさいけ、すっぴんの時にやりたいな、すっぴんでお風呂入る前にやりたいなって思っとったよね。そしたらそのタイミングはなかなかないし、あったらあったでめんどくさくてやってなかったので、今日めんどくさくならなかったら多分やらないかもしれないけど、そう、ちょっと意思表示してみました。そう、頑張ってありがとう、優しい、こんなことにまで頑張ってって言ってくれるな。ね、これ書くことってなんて言うんですかね、言葉で例えたら逆さ文字、これの名称あるんかな、こうやって文字を書くことの
何位？鏡文字？なんか鏡文字みたい。ありえそう、鏡文字。今日はこれが意外と上手なことが分かっていい気分ですあ、逆さ文字？鏡文字？分からん。でもまあ伝わるよね。これが人よりはちょっとうまい。え、でいいですよね。ダメかな。でも今日で人よりちょっと上達したと思う。なのでこれが人よりちょっとうまいことを強みにしたいと思います。逆さ文字は前後？ん？上下？え、上下もやりたい。なんせ髪はいくらでもあるのでね。石田地方書きます。え、これ上下逆さ文字やん。え、なに？なんちゅう、上下鏡文字上下鏡文字だ、これ。無意識に上下鏡文字。この他の書き方は、チートだった？目が乾燥する。よし、見てみようと思います。オープン。え？え？あ、そっか、逆さに書く系か。え？え？私から見たら、ホチ出しになったんや。なんかもう逆。石があるべき場所が一番最後になったんやけど、こうやって鏡に映したら、石立ち法になる。でも、これみんなにはどう映っとん？ホチ出しになっとる？でもさ、綺麗に描けてますよね。想像より綺麗に。それを鏡に映したらちゃんと見えそう。あ、あ、そっか、みんなには反転して映っとんか。でも私配信上では今なんか鏡っぽく映っとんよ。やけ、私的にはいい感じ。私だけ今鏡で見れとるの。あー、もう目がダメだ。目が乾燥して、もうダメだ。コンタクト取ります。早く取ればいいの、ね、に。って言わないでください。早く取ればいいのにって思った皆さん、言わないでください。この皮を取る。こしたらなんかナチュラルで好きなんですよ。いらんこだわり結構使って気づいた。でも前まで撮ってた
本当に。これでね、置いとったらね、洗面台に置いとってもナチュラルな見た目になるけん好きなんです。あれなんか見て青々しかったやん。じゃあコンタクト取ろう。今でも青が住んでいる、チャチャララチャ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 。ここしか知らんけエンドレスでここを歌ってしまう。整理整頓。チュチュチュルチュチュチュ。まだここチュチュチュ。あー確かに天然水天然水はノットナチュラルでした。これもナチュラルにしようかな。いやめんどくさいけやっぱいいよ。天然水は派手に炭酸水は飲む。炭酸水単体では飲まんけど、みちょと家ではもうそれしか飲まんってぐらい炭酸水とみちょで飲む。めっちゃ恋しいみちょが。もう納豆は食べた。食べてない。納豆いつか食べるかなと思って買ったけど全然食べてない。でももうちょっと期限やばいやろうけ食べんといけん。みちょじゃないね、梅のねなんか液みたいなのをね買ったんですよ。そう、買った日に購入品紹介みたいなしてその時に紹介したんやけど、それが結構ね美味しくて炭酸水と割ったら今はみちょ代わりにそれを飲んでいます。意外とこの遠さでもコメント見れる。チョコミント6位だ。ウケる。焼肉味の納豆食べたことないですか？ない。食べたくもない。何そんなのあるの？焼肉味のみちょじゃないや。やだ焼肉味のみちょ。
焼肉味の納豆？え？そんなのある？納豆のタレが焼肉のタレってこと？で売ってるってこと？私割と変な味？変な味というかなんか珍しい味好きやけど、それはねえ食べたことない。あ、ね、梅風味のやつは好き。焼肉のタレの納豆あるね。美味しいんかな。いやでも美味しいか、だって焼肉のタレだもんね。焼肉のタレとご飯で合うし、納豆とご飯も合うから合うのかな。でもね、いつか食べてみたいかな。疑問系。いつか食べてみたいかな。どうだろう、いつか食べてみたいかも。でも当分はいらないかも。うん、焼肉食べたいかも。私は何、ラーメン、寿司、焼肉あたりが好きなんですけど、ハンバーガーとかみんなが好きなやつ好きなんですけど、ラーメンは今日食べたし、ハンバーガーもまあ別に最近食べたので、マック、焼肉とお寿司食べたい。あ、私があのお寿司を食べに行く Vlog を撮ったんですけど、スシロー行く Vlog を撮ったんですけど、それ前まではなんか場所がさ、あれやけあれやったんやけど、もう載せれるので近々載せようと思います、ファンクラブに。私が今考えてもちょっと笑えてくる、笑えてきます、あの日のことを思い出すと。っていうような、なんかちょっとだけ変というか、なんか変じゃないけど、普段の私だったらしないような行動を取りました。なんか期待値上げすぎちゃうかも。全然大したことないです。大食い企画とかですか？いや、全く大食い企画じゃないですけど、結果にはびっくりしたって感じ。そう、それを載せます。ファンクラブ。17分だ。ありがとうございます。じゃあランキングを読みます。
20位桜パンダさんは変わったじゃあ読みます。20位モンブランさん、19位ミックさん、18位のりふみさん、17位フレッシュムランさん、16位つりけんさん、15位ブルーさん、14位ジムジムさん、13位阿部寛さん、12位ふうくろさん、11位ロッサさん、10位にどみさん、9位ユリアピースさん、8位ヌルディンさん、7位テリーピーさん、ラッキーセブン、6位チャイコさん、5位ダンシンモンキーさん、4位東京のスワンさん、3位陽一さん、スイスイ、2位西尾さん、ツーツー、チョコミントタオルありがとうございました。そして第1位はピューヒュン、ラーラムさん、イエーイ、ありがとうございます。感謝の極みです。えい、ありがとう。いちごアイスタワーもありがとうございました。ありがとう。ということで皆様ありがとうございました。今日も配信来てくださって、じゃあサクッとスクショタイムします。イエイ、イエイ、イエイおしまい。ありがとうございました。今日の配信はなんかちょっと頭があんまり働いてなかない部分があったので、本当にここだけのガチで本当にあんまり広めないでください。そう、じゃあバイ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 おやすみなさい。